今までた全ての拡張セット1234も全部拡張されてるっていう決定版のプエルトリコになってる。これはかなりいいんじゃないかな。The Game Gallery。 はい、こんにちは、ハルキ19です。今日ねご紹介するアイテムね、こちらプエルトリコですね。私ね、ザ・ゲームギャラリーでもねサビサビ言っておりますけどね、私の非常に愛するゲームですが、このアレア版のこの古い古いバージョンではなくて、ついにご紹介できることになりましたプエルトリコ20ですね。こちらの方の日本語版がね、ついにエンゲームさんとねメビウスさんの方の共同でですねリリースされるようになりましたので、ね、今日ねこちらをご紹介したいと思いますね。まあゲームそのものはね、もうすでにねザ・ゲームギャラリーでご紹介してると思いますのでね、まあコンポーネントとかですね、日本語化がどうなってるかとかね、そのあたりを中心にご紹介できればなというふうに思います。まあ、早速ね中開けていきましょう。いや、ワクワクですよ。私もねまだね出してないんですよね。まずマニュアルの方が、日本語がもちろんされておりまして、一つ注目こちらですね。こちらの方のね、やはりね、この拡張セットですね。拡張セット1、2、3、4段まで入ってますね。新たな建物と貴族ですね。あとバッカニアと祝祭っていうね、4つの拡張セットが入っていますよっていうのはですね、今回一つの売りじゃないかなと思いますね。で、拡張セット1の新たな建物に入っているやつですね。これのところと、ね、こちらの方の貴族に入っているやつですね。こちらの方はアレアの宝箱に入ったやつとほぼ同じじゃないかなと思いますが、建物系がまあ純粋に増えましたよっていうやつですね。で、あとこちらのですね、拡張セットのバッカニアですね。このバッカニアってですね、従来のですね、役割カードですね。この収穫したりとかですね、出荷したりっていう役割カードいっぱいありましたけども、あの中にもう一個増えたんですね。で、こいつが入ると、ここにあります通り、海賊、略奪、襲撃、誘拐っていう、まあどこでもないのかで書いてますけども、まあ、これが4択でできるようになったってね、こういう拡張セットが入ってますね。あともう一個の方のですね、この祝祭ですね、こちらの方はですね、確かプロモかなんかの形か、確かエッセンかなんかで一回配ったやつがあったと思いますけども、そちらの方が収録されていて、これ確か目標達成型かなんかになってるんですね。一定の目標を早く達成できるとボーナスが入りますよっていうやつの、この4つの拡張セットが入ったのがこのプエルトリコの20になっていましたね。まあ、早速ねこちらのねコンポーネントの方もねチェックしていこうと思います。はい、こちらですね、これ個人ボードですね。私の一番最初の初版ですね。こちらの上側のやつが今回プレートロック20ですけども、レイアウトが今回逆になったんですね。ここに建物を建てるはずだったんですね。昔ね、上側に建物を建てて下の方にですね、まあ、畑なんかを作るということでしたが、ここは完全に上下逆になりまして、手元の方に建物を建てて上の方に畑を建てるということになりましたね。で、この畑もねなんか変な形だったんですよね。これね、なんかこう不思議な段々でしたけども、ここのところが四角になってですね、全体で12マスというのをですね、非常に分かりやすくなったということになっていますね。で、あとですね、ちょっとね、私これはね確かに良いなと思ったのが、ここをですね、ここ何にもないですよね。当然南北あるだけなんですけども、この手に入れた駒やなんかはですね、置く場所があんまなかったんですね。まあ、この辺に適当に置いておったんですが、ここにちゃんと港っていうゾーンができたので、まあ、ここが非常に便利になったんじゃないかなと思います。で、それぞれの役割を取った時のですね、アクションの効果と、まあ、自分が特権ですね、自分が選択したような特権効果っていうのはここに書いてあって、これ私すいません、自分で日本語化したわけですけども、まあ、ここがオリジナル版はドイツ語だったやつが、ここが全てね、日本語版で書いてるということになっていますね。プラス、さっきの、ここ、とてもいいですね。拡張セットのところが入ってると言いましたね。さっきのこっちのバッカニアですね。バッカニアまでここに入っていますね。なんでバッカニアを入れた状態の拡張です。8択ですね。もともと7択だったやつが、8択のバッカニアまで入った形で、プレイヤーボードのアクションのところに書かれていることなんでね。これ非常にわかりやすくなったんじゃないかなというふうに思いますね。で、またボードといえば、こっちですね。こちらのところね、これ販売されてる建物がね、この上にずらーっと並んで、ここがバンクになるっていう構造でしたけども、これ初版ですね。先ほど言いましたね。これ今回版ですけども、全然構造が変わりましたね。これね、縦置きだったやつが今回横置きに変わっていますので、横置きでどういう建物を置くかっていうことが完全にあるのと、これがね、割引がどこまで効くかっていう能力なんですけども、1234っていうのはこっちから見れるようになったので、まあ随分置き方が変わったんだなと思いますね。で、ここのところにちょっと赤色で書いてるのは、おそらく多分拡張セットの建物置き場ということになっているようですね。もともとね、ここね、1のとこはね、6個しかありませんけど、これ8個ありますからね、多分ここもともともう拡張セットのやつを建物が置かれる前提で再設計されてるっていうボードになりましたね。なんでも完全に拡張入れてプレイできるという前提でなってるんでね、だいぶプレイ感のところがね、そこははっきり分かれてくるんじゃないかなと思いますね。こっちのところでは置ききれませんからね、ドラフトして変えたりしてましたからね、この辺りのところはうまく調整されてるんじゃないかなというふうに思いますね。逆にバンクっていう専用ゾーンなくなったんで、まあこの辺に置いといてくださいねということになっていますね。
こちら役割タイルですね。各ねプレイヤーのところでね、こう残ったやつからですね、私じゃあ金庫を取りますとかですね、じゃあ建築しますってね、各プレイヤーが手番が来たらね、1枚選択して自分だけ若干ねメリットがあるっていうね、いわゆるバリアブルフェーズオーダーのね典型的なタイルですけども、これが元々のドイツ版だったんですね。まあ懐かしいね絵柄なんで、私も完全にアイコンで覚えてしまいましたし、一部自分で日本語化しましたが、これは分かりやすくなりましたね。これね、印刷物とかね、アイコンとかどういう仕上がりになるかと非常に心配でしたが、非常にその印象をそのままにですね、変えてきてるってことですね。まあ、船長で出荷する、建築で建物を建てる、金庫で自分のお金を取る、生産物を物を売るとかですね、新しい開拓地ですね、畑やなんかを手に入れる、そして物を生産するとかありますし、市長が変わったんですね。市長は親方という名前でも変わったようですけども、新しいこちらの方の労働者を得ると。こういう仕掛けになって、非常にタイルはですね、美しくはっきり分かりやすい構造になりましたね。元がちょっとねぼんやりしたねアートワークで淡い感じだったのから、パリッとした現代風になっていて、当然日本語がされているので全て分かりやすい構造に変わって、これ非常にプレイしやすい印象を受けますね。合わせてねこちらですね、建物の方を出してみました。いやーこれもね非常に分かりやすく生まれ変わっていますね。こちら大型の建物ですね。こちら置いてるのは私ね自力で作ったね建物タイルなんですね。とても真似のやつね分からなかったので、全部自力でこういうやつを一個一個作り出していたわけですが、ここのところの建物タイルの、ね、色ですね、名前のところって黒が基本セットで、ここの色がついてるやつが白鳥セットになってるようで、こちらも全て分かりやすくなってますね。でここのところもね、下がベージュになったもんですから、タバコは何が生産するかっていうのは、ここのね左のバーのところで茶色いトークンが出てきますよと、この生産物ですね、この茶色が出てきますよとか、コーヒーだったら黒が出てきますよって、この横で非常に分かりやすくなっていますし、それぞれのところの勝利点というのも非常に分かりやすくなったということで、アートワークはここはねもうめちゃめちゃ改善されてますね。こちらの小規模建物についても同様になっています。購入金額もはっきり分かるようになっていて、これはかなりいいんじゃないかと思います。同時にちょっとどうかなと一瞬思ったんですけど、やっぱちゃんと対策されてたなと思うのは、例えば関税だったらですね、どういう勝利条件のところに得点がプラスされるか、ここに書いてるんですね。これどうなってるのかなと思ったら、実はこれ裏面に書いてるんですね。裏面だと前とよく似てますよね。非常によく見たアートワークになっていて、裏面になるとそこのところに労働者が置く部分と特殊効果がどういう状態になっているのかっていうのが全部こう綺麗に書いてくれてるんですね。実はこっちも同じなんですね。こっちのところも裏面のところになると従来通りの非常にすっきりしたアートワークが出てきてね、これだとねこっちの旧版にやっぱり近いですね。私ほとんど旧版と同じような感じで作ってますけども、こういった旧版と同じようなアートワークで楽しむこともできるしですね、これね従来のファンに非常にありがたいわけですが、いうこともできますし、こちらねほらここ全部裏面にやると建物特殊効果も全部書いてあるわけですね。こういった方でプレイできるので、表面の方で美しいアートワークを楽しみながらプレイするものだし、まあ覚えてきますからね、だんだんねこういったところとかね、言うもよし、わからない時には裏面にしてしっかり特殊効果がわかるという状態でプレイするもよしということなので、旧来のような形でもプレイもちろんできるし、新しい形のこの美しいアートワークを楽しみながらプレイできるということは非常にいいんじゃないですかね。あとコンポーネント類でもうちょっと変わったところをお伝えしましょう。こちらはですね、まあ、これがいいかどうかはね私たち日本人にははっきりわからないんですが、従来の労働者は全部この茶色いコマだったんですね。まあこれが人種差別的な問題があるのかもしれませんが、まあこの茶色だったので、今回のところは人は全部紫に変わってます。紫の人っていないんだけどなぁと、まあ思ったりしますが、まあこれだと特定の人種を争わないということになっているようなので、こういったところの置くための労働者は前回のこの茶色いコマから全部この紫に置き換わってるっていうのが非常に大きいコマの部分の変更ですね。あとのところのね、コマは特に変わってません。それぞれの出荷物の色は同じですし、貴族は必要になりますんでね、貴族を表すための赤色のやつもちゃんと入ってるということになっていました。はい、というわけですね、プレイ登録ね20をご紹介いたしました。もう1点だけちょっとねご紹介し忘れていかんことがありまして、もともとですねプレイ登録はですね3人から5人だったんですね。なんで3、4、5人をプレイできるとサポートされていましたが、このプレイ登録20はこちらルールの方で最初からですね2人用ゲームもサポートされることになってますね。さすがモダンですね。なので2人用もサポートされるようになったので、今回のバージョンは2、3、4、5、2人から5人のとこですね、どこでもサポートできるという風に変わっていますので、そちらの点についてはご留意ください。2人用はねやりたくてもね、プレイトルコね2人用ないじゃん公式にはっていうね、いろんなねバリアントルール出ていましたけども、ないじゃんと思ってらっしゃった方はですね、これを2人用プレイできるということになりました。でもう1点、私気になったですねボードゲームキークやなんかのところですね、大学とかですね、まあ、病院とかあの辺のところのバランスがどうだっていうのは随分議論になったんですよね。でそちらのところですね、私個人で作ってるやつは大学のやつもねチューニングして変えていたりするわけですけども、そうした点は今回ありません。なのであくまで元々のやつのですねバランスがそのまま忠実に入って
ますんで、オリジナルのままということなんでね、まあ、そちらの方がいい方が多いと思いますけども、完全にオリジナルのバランスのまま入っているということになっておりました。まあ、全体私中身見ましたけども、まあ、私プレートリコ大好きで、昔のバージョンのアートワークなんか好きだったんですけども、相当日本語化しないとプレイできないんですよね。もう何かな何まで徹底的に自分で日本語化して、元のタイルはもう全部売っちゃって、すべて作り直すぐらいの根性がないとなかなかプレイできないというバージョンでしたが、今回のところはもう隅から隅まで、ね、裏面だったら昔の通り、表面だったら美しいアートワークという両面のリバーシブルタイプのタイルになっていますし、2人からも対応できるようになっていますし、今までやったすべての拡張セット1、2、3、4も全部拡張されているという決定版のプエルトリコになっているということがありましたのでね、これはかなりいいんじゃないかなと思います。あと最後にもう一個だけ、これね、どうしても私お伝えしたかったのがあるんですけども、このアレアの最近の新シリーズになってるこの箱、キャスロブバーガンディとかいろいろ出てたと思いますけども、箱ねボコボコだったんですよね。なんかねチャッチー箱でね、なんか薄いなぁと思っておったんですが、ご心配いただいた方も多いと思いますが、これはね大丈夫です。旧版のですね昔通りのアレアのがっちりした箱になっていて、この箱代を待っていたのはと、タイルもがっちりしているので、このコンポーネントとこの材質だよっていう箱になっているので、最近のこのアレアの新シリーズのですね、ちょっと箱とかがペコペコでなんか高級感がないなぁと思ってらっしゃった方、これに関しては全く問題がないので、プエルトリコを新しく手を出してみるという方にはですね、そしてアレアの新ブランドを心配したという方にもがバッチリということなんでね、本当にプエルトリコ大好きな私としましては、これで広く皆様にプレイいただければなというふうに思います。というわけで今回ですね、ついに日本語になりましたプエルトリコ20のコンポーネントをご紹介いたしました。ゲームの、ね、詳しい内容についてはね、もうレビューしてますんでね、そちらの方下にリンク貼っときますんで、そちらの方も合わせてご覧ください。ザゲームチャンネルの春99でした。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございました。ザ・ゲームガイチャンネルですね、ボードゲームの専門チャンネルになっておりまして、様々なボードゲームのレビューとかですね、プレイレポートなどをお届けしております。もしですね、このチャンネルをお気に入っていただけましたらですね、チャンネル登録とかですね、個別の動画へのいいねボタンをよろしくお願いします。ザ・ゲームガイチャンネルの春99でした。